Je peux dans la anda Nihon qui mi en choose ima peu ranzen yewe kap de la ya du sto nyu ye lo ju na du se de gore ta di na lo mi chu de sure se la wa de na mang she ji anda kusho de re ani ka she ji so wa de cha de gore ta kusho de zo shuk che ji anda ma de Nihon la anda Honggang ji gomba ji gore ti gi anda otani kuran zu de wa sha je kunzu kusho de ta ji lo jong chi wa le re nang be che di kan de cha chu me 대단양보라 아니 겨군데 조금다 그런도 제제 아니 배바다 일본 바라라 아니 롭종시에 되다 진짜기 리그인데 빼제 차어지줄라 두두점바다 배백 나로 미당보인지리 일본 앞에 와지 그런데 로직 말씀지 주제 롭종 체뉴어리 다 일본 나로라 안다 빼자 고당보디 가와구지 이까이리 되네베 도건 따다리 되네 아오기 bun교리 되네 야지마 야수지로 야지마 야수지로 임바르나 베베기 로주 나로 임바르 가르라 베르스나 지그 베베 나로 막 막종기 일본기 조당게 돈네베 랍교들이 중요리 고랑기 김에 임바르네 베바둑 사대요리 어딘데 로지요 아오기 bun교 임바르나 안 고랑 지그 베베기 첩시 나로레 테지 테주 제야들다 베베기 게다 소에 나로레 고랑기 라과 요세디 라베요리 다 저조 돈에 임바르나 안다 가고지 이까이다 도건 따다다 고난즈 토리 뭐 건주된주들의 망부지 오제 니원 나로를 임버지나 레구 숙 충분히 빼요리 다 건조기 소바즈의 망부지 어디서 봐 회사오 김무라체 니시카와체 노미즈 진조 고난즈 토네 베베기 랑제 임바타 니루디 컨데메 자나 토네 베데 데와 메와디 팅사 니혼 지조 나로 망부지 하고 투웨디 건조기 지샤교 대표조 토네 세우지 차디거리로私は早稲田大学という日本の大学で、主に東洋の歴史中でもチベットを、教えております。今のダライラマ法が14世ですけれども、その前の有名なダライラマ13世の時代に日本とチベットが、非常に密接に関係していた時代があります。それはですね、どういう時代背景かと申しますと、日本はロシアとの戦争を控えておりまして、ロシアと日本の間にいるモンゴル人を味方につけることがとても大事な時代でした。ところがモンゴル人がみんなチベット仏教徒であると。でチベット仏教で一番偉いのはダライラマ13世であるということで、日本人がラサに何とか潜入しようとしていた時代が、1897年から、1913年の間の話です。でこの時に、いわゆるチベットに向かった人たちは国のお金をもらっていった人が成田暗記、それから日本仏教を立て直そうというふうに純粋に仏教的な動機からチベットに、接近したのが川口英海というお坊さん、それから半々ですね、日本国のためかつ日本仏教のためだから同じ仏教国同士、つまり西のチベット仏教国であるチベットと東の仏教国である日本が、共に手をつないで西洋の列強の侵略から自分たちを守ろうということを言ったのが、これまたお坊さんの寺本円雅なんですね。でこの3人が、用意どんでラサに向かって行きます。それが一番最初にラサ潜入に成功したのが川口英海というお坊さんです。でその川口英海という方は1901年の5月にラサに潜入に成功、それからその年の11月にその国のお金で入った成田暗記さんが成功します。で写真を見ていただいても分かりますように、2人とも現地の人に、偽装して日本人であることを隠して、入った人たちです。それから3番目にですね、寺本円雅、このお写真を見ても分かりますように完全にもう現地の人と一緒の状態でダライラマ13世と直接接触した最初の、ダライラマ13世がこの人は日本人だと思って意識してあった最初の人が寺本円雅です。その前にも日本人ちらちらダライラマ法王のそばには行ってるんですけど、自分が日本人ですって言ってあったのはこの人が一番最初です。でこの人は東本願寺のお坊さんで、先ほどもお話ししましたように半分は日本仏教と立ち直らせるためにチベット仏教と接触したい、それから日本国がこれから大陸でいろいろやるときにやっぱりダライラマを味方につけておきたいということで、1904年に遠目にダライラマ13世がモンゴルに行く途中に出会い、
だから1905年の5月にラサに入り、それからですねずっとダライラマ法王の行く先々について回ったのがこの寺本円河という僧なんです。でその結果、日本の東本願寺西本願寺という、2大日本の宗派がダライラマ13世と非常に強く接触しまして、1908年に、西本願寺の、一番偉い人を保守っていうんですけど、保守の代理とダライラマ13世が、会談をすると。でその席でチベットから、酵素を日本に送るっていう話が、ダライラマ13世とその西本願寺の間で決まります。でその結果日本にやってきたのがその今お見せしているツァワティトルという酵素です。で今もその転生者さんいらっしゃいます。でこの人たちのお世話係になったのが西本願寺の青木文京さんと多田東寛さんで、この2人はチベットが独立をした年に一緒にラサに戻ってます。その間にですね一人ちょっと変わった人が入ってまして、矢島安次郎さんっていう、この人はお坊さんじゃありません。この人はちょっと当時日本にたくさんいた大陸浪人と言われる人たちで、なんかこうアジアの人たちと連帯してこう欧米と戦おうっていうことを、自腹を切ってやってる奇特な人なんですね。でこの人は、一応ラサに来てチベットの軍隊を教練したりしてました。でその結果がどうか知らないんですけど、有名なチベットの国旗がなんとなく日章旗に似てるって話は昔から言われていて、彼が何らかの形で影響してるんではないかという説もあります。ただ矢島安次郎がやったかどうかは分かりません。当時ダライラマ13世はやっぱりチベットを防衛しなきゃいけないっていう必要性から、軍隊を編成を考えていました。でその時にイギリス式でやるのかロシア式でやるのか日本式でやるのかということで悩みまして、ロシア式はロシアの中にいる仏教徒であるブリヤート人を使って教練したんですね。日本は多分この人がやってたんです。でイギリス式に関しては、インドに連れて行けばインドの、軍隊の方式を知ってる人がいるから、それでインド式になって、最終的にダライラマ13世はインド式を採用しますから、矢島安次郎は、ひょっとしたらこのチベット国旗の成立に関わったかなくらい程度の歴史的なことしか残してません。戦後の日本はまず全く何もないところから国を立て直すためにとにかく働きました、一生懸命。で中国に対する態度はかつての侵略に対する、罪悪感があることから、中国のやることはとにかく全部認めるっていう形で、変な話なんですけど、そもそも中国が何をやってるかも最初の20年間日本は知らなかったんです。それはアメリカほどはちゃんとした情報も持ってなかったっていうことと、日本の保守政治家ぐらいしか中国で本当に行われていることを知らなかったんですね。でそこで日本の知識人も日本のメディアも中国は素晴らしい国だっていうことをひたすら流し続けました。でその結果チベットは中国に解放されて幸せになったっていうことをほとんどの日本人が信用してました。でそしてチベットの歴史も中国人が言うように日本人は信じていました。でところが保守政治家は結構アメリカから情報をもらってますから、チベットで行われている人権弾圧とか知ってるんですよね。でそういう人たちは結構積極的にチベットを受け入れてて、1964年に3人の有名なチベット人が日本を訪れていろんなところを回るんですけど、その3人とはサキャのゴル派の高僧であるソナム・ギャンツォさん、それからニンマ派の高僧であったケツン・サンポさん、もう一人は貴族のお嬢さんだったリンチェンドルマ・タリンさんですね。この3人が日本にやってきて、善光寺のという長野の有名なお寺の裏に日本風のストゥーパを建てるんです。仏塔を建てるんです。でそこには、チベットが平和になりますようにっていうことで般若心経を一字ずつ刻んだ石を収めて3人の名前を書いて、そこに多田東寛が一緒にいたんで多田東寛が名前を書いた。でそれをずっと今土地の人が1年に1回掃除したりしてずっとお支えしてたんですけど、いつしかこの塔のこともみんな忘れちゃってたんですね。ところが有名な2008年の北京オリンピックでいわゆるその前に、北京でオリンピックを開くのであればチベット亡命政府とちゃんと話をしなさいってことを国際社会が言ってたにもかかわらず、全くそれをしないまま北
北京オリンピックを中国のナショナリズムの高揚のために中国政府が使ったと。それに対して国際社会は2007年にダライ・ラマ法王を国賓としていろんな国に呼んで、いろんな形でこの人はちゃんと向き合いなさいということを言ったんですけど、結局中国政府は実質的な話し合いをしないまま2008年のオリンピックを始めました。そのことも日本人は知らないんです。知らないんですけど、2008年にとうとう、チベット人が放棄しました時に、それはさすがに流れたわけですよ日本国内で。で実はそれ以前から日本には中国に対するいろんな不信感が溜まってまして、日本のマスコミももうこれは報道していいだろうっていう空気がその2008年にはかなり熟成してて、私が一番驚いたのは最も読売テレビっていうのは一番保守なんですけど、読売テレビでチベットはもともと独立国だったけどっていうことを初めてニュース番組に言ったんですね。ああ、こういう時代が来たかって思いました。それまでは NHK が何か番組を作る時でも中国に見せてからしか番組を流さないんですよ。それはなぜかっていうと、中国が起こると中国でのロケができなくなるから、一応中国に見せてからそれを流すっていうことを不分律でやってた。あるいは自粛して最初から中国が気に入らないことは流さないってことをやってたんですね。でももう2008年からもうバーッと流すようになったんですよ。でその結果遅いんですけど日本の知識人もやっと今まで中国に対して言わなかったのが、若い世代からもう遠慮なく言うようになってきたんです。もう年寄りはダメです。60以上はダメなんですけど、50以上ですけど、若い世代の中国研究者とかはもう事実をそのまま報道するっていうことを、コメントもそうですけど、それが普通になっていったんですね。でその結果チベットが置かれている状況っていうのがやっと日本人に知られるようになりまして、それで善光寺のお坊さんたちはその北京オリンピックの聖火リレーをその出発地点になってたんです。善光寺がそれを彼らはそういう報道を受けて断ったんですね。こういう仏教徒を弾圧する国とは協力できないと。で断った後で自分たちのお寺の裏にそういう仏塔があることを後で知るんですよ。それでそれを仏塔を作った時の名簿を見たらば、複数のお坊さんたち、4人のお坊さんが特に急いで反論したんですけど、そのおじいさんたちがその仏塔を作った時の資金を出している人たちにおじいさんだったんですね。だからなんていうか、いろいろ日本とチベットの関係っていうのは途切れるんですけど、途切れるとその前のことを思い出すんですよね。1967年にダライ・ラマ法王が初めて外国に行くことが許可されるようになった時に最初に選んだ国が日本とタイでした。それはですね、仏教国であるということで多分選ばれたのだと思います。ダライ・ラマ法王は結構28回もすでにもう日本にお見えになっていらっしゃいまして、特に2008年の日本人がチベットに対しての理解が多少なりとも深まってからは来日の頻度が高くなってます。アジアで唯一中国の脅しに屈せずビザを出している国で日本だけであるということを考えると、他の欧米諸国に比べますと日本のチベット支援っていうのはやっぱり非常に見劣りすると思うんですけれども、地政学的に言って中国が近いということと、かつて日本が大陸に対してやっていたことも今中国がチベットに対してやってることと同じなんですね。という部分があって、反論されると答えができないっていう部分があるんです。それでも日本の方たちは皆さんダライ・ラマを知ってる方は皆さん大好きですし、日本人がチベットに対して抱いている感情っていうのは、全般に非常にいいものだと思います。でこうやって今年でちょうど日本人がチベットに入ってちょうど120年目というくしくもそういう年なので、こういうお話ができて非常に光栄です。で基本的には日本とチベットの必要性がある時だけお互いが接近すると、なくなると離れるという、地理的に離れてますからという関係なんですけど、やっぱりなんだかんだ言って仏教国であるっていうことで、両者の関係っていうのは他の地域よりは若干濃いかなという感じがいたします。以上でございます。よろしいでしょうか。